今日はですね、いつもは iPhone で撮って iMovie で編集して、すべて iPhone で完結っていう感じで撮ってるんですけども、たまにちょっとね、カメラ遊びでもしようと思いまして、以前もね、これやったことあるんですけど、キヤノンの EOS60D に、この古いニッコールの 55mmF1.2、これをつけて、これ1本で撮影してみました。そうですね、フルサイズの換算でだから約 80mm 中望遠レンズぐらいになるんですけど、なのでものすごく苦労しました。離れないとね、映らないという。しかもなぜかこれで撮るとですね、撮ってる途中に勝手に切れるんですよ。動画がストップするんですね。だから撮ってたと思ったら撮れてないっていうことがもうしょっちゅうでして、今日着火する時にマッチ吸ってそこからスパーンと切れてましたからね。その後火をつける肝心なところが落ちてましたから、残念なんですけど、それはそれでねしょうがないんですけど、それも楽しみつつ今日はねカメラ遊びをちょっとしてみました。迫力ありますね、このレンズね。よし、じゃあちょっと仕事に戻りましょう。